とある町の片隅で小さなずんだ餅屋を営むずんだもんは今日も元気に営業中です。いらっしゃいなのだ。エンゲル係数マックスな最近だからこそ甘いずんだ餅で癒されるのだ。ずんだもんのずんだ餅っていくらだっけ？今までは1個108円だったのだ。今まではってどういうこと？実は来月から増税で124円になるのだ。僕も泣く泣くの決断なのだ。また値上げ？ちょっと高くない？原材料費も電気代も上がってるし、増税まで来たから死ぬしかないのだ。ちょっと待って、なんでそんな大幅値上げするの？このままじゃずんだ餅が作れなくなるのだ。枝豆の値段が3倍になったのだ。3倍って何が起きてるの？物価も電気代も上がってるのに増税とか正気じゃないのだよ。そう叫ぶずんだもんの店には客足が遠のいていきました。おお、こんな状況で増税ってマジで頭おかしいのだ。落ち着いて、そもそも増税の理由は何か知ってるの？知るか、知りたくもないのだ。とにかく許せないのだ。ちょっと待って、ただ怒るだけじゃダメでしょ。じゃあどうすればいいのだ。僕のずんだ餅が売れなくなるのだ。その前に現状を理解しないと、財務省がなぜこんな判断をしたのか。ふざけんな。財務省のやつら全員ずんだ餅投げつけてやるのだ。暴力はダメでしょ。っていうかそれ商品の無駄遣いじゃん。じゃあ僕はどうすれば？どうもこんにちは、財務省の高橋です。財務省のやつが来たのだ。君の店の経営状況を見させてもらいましたが、いつの間に調べたのだ。増税後は配慮も視野に入れた方がいいかもしれませんね。はあ、なんでそんなこと言うのだ。零細企業が淘汰されるのは市場原理ですから。ずんだの精霊の誇りにかけてそんなの許せないのだ。ちょっと待って、それって明らかな脅迫じゃ。脅迫ですか？税収確保は国家の大事な責務です。途方に暮れるずんだもんでしたが、その時一人の教授が声をかけてきました。君、もしよかったら話を聞かせてくれないか？お前誰なのだ？財政学が専門の山田だ。財務省の闇について教えてあげよう。こうしてずんだもんは財務省の知られざる歴史を知ることになるのでした。山田教授の研究室に案内されたずんだもんは歴史の闇を知ることになります。へえ、これが大学の研究室なのだ。なんかカップ麺の空き容器がすごいのだ。すまない。最近の財務省の動きを追ってたらろくに片付けてなくてね。教授、この財務省の問題について詳しく教えてもらえませんか？そうだな。まずは75年以上前まで遡る必要がある。75年前？僕まだ生まれてないのだ。当たり前でしょ。っていうかずんだもんに年齢なんてないでしょ。当時、財務省は大蔵省と呼ばれていてね。オクラ省？美味しいオクラの省庁なのだ。違います。なんでそんな食べ物に結びつけるの？そこに GHQ が目をつけたんだ。財政法第4条という呪いの首輪をね。首輪？僕弾んだの妖精なのに、首輪なんて嫌なのだ。そうじゃない、比喩的な表現でしょ。この第4条が後の日本を縛ることになる、悪魔の契約書さ。なになに？読んでみるのだ。ずんだもんは財政法第4条の資料を手に取りました。国の歳出は国債または借入金以外の歳入をもってその財源としなければ。つまり、税金で全部賄えってことだ。シンプルだろう？シンプルすぎて逆にわからないのだ。要は借金せずに税金で全部やれってことでしょ？そう。そして GHQ は大蔵省にこう持ちかけたんだ。そこで教授は当時の GHQ の言葉を引用します。これを守ればお前たちに絶大な権力を与えてやろう、とね。まさに悪魔の取引なのだ。サタンかよ。その例えは極端すぎ。でも的確な例えだよ。何せこの取引で大蔵省は絶大な力を得た。どれくらい絶大なのだ？総理大臣すら従わざるを得ないほどの力さ。嘘によ。総理大臣って国のトップじゃないのだ。表向きはね。でも実質的な力を持ってるのは財務省なんだ。僕の頭の中で、ギャーって音がしたのだ。それ混乱しすぎでしょ。そして現在も、この財政法第4条を金貨力条のように掲げ。金貨力条？金目の体みたいなやつなのだ。違う、それは完全に違う。増税以外の選択肢を認めない。これが財務省の本質さ。じゃあ僕のずんだ餅屋が潰れるのも財務省のせいなのだ。その認識は正しいですね。そこに突如、高橋が現れました。財務省のおっかないやつなのだ。君たちが余計なことを調べているようでね。退庁時間はとうに過ぎているはずだが監視でもしているのかね？そう思っていただいて結構です。さて、実例を見せてあげましょうか。何をする気なのだ。高橋は不敵な笑みを浮かべながら書類を取り出しました。高橋が取り出した書類には、ずんだもん店舗の税務調査の記録が。なんで僕の店の情報を持ってるのだ。去年の確定申告で経費を多めに計上していましたね。そんなの見るだのだ。ちょっと待って、これって完全にプライバシーの侵害では？まさに、これが財務省の権力の実態だ。我々には全ての金の流れを監視する権限がある。昨日コンビニで買ったずんだアイスまで割れてるのだ。そっちかよ。って
っていうか自分のずんだ餅売ってるのに。彼らは全ての省庁に財務省出身の官僚を送り込んでいる。財務省の人間がいないと国は機能しないようになってます。まるで SF の洗脳エイリアンみたいなのだ。比喩が的確すぎて逆に怖い。議員たちも同じさ。財務省の息がかかってない議員はほぼいない。まさか、民主主義の日本でそんなことって。では実演しましょうか。議員さんを呼んでみます。高橋が電話をするとすぐに一人の議員が駆けつけてきました。財務省の高橋様、ご指名とは光栄です。なんだこのコビコビっぷりは。吐き気がするのだ。露骨すぎてドン引き。この店舗、来月から税務調査に入りましょうか。ちょっと待つのだ。はい、私から地元の税務署に話しておきます。地元の議員まで来るなのだ。これが財務省の本当の姿だ。まさに国家の中の国家。助けてほしいのだ。警察には通報できませんか？彼らの力は警察にも及んでるんだ。さあどうします？素直に採用しますか？僕のずんだ餅作りの夢が。まだ希望はある。私の知り合いの元財務官僚が。おや、内部告発者と接触するつもりですか？その時、突然停電が起こりました。うわ暗くて何も見えないのだ。これって偶然じゃないでしょ。逃げるぞ、後で連絡する。暗闇の中、ずんだもんたちは急いで研究室を後にしました。その後深夜、のない公園で、ずんだもんたちは内部告発者と待ち合わせました。こんな時間に公園とか、完全に怪しいのだ。静かに、誰か来たわ。私です。元財務官僚の中村です。うわ、急に出てくるな。心臓に悪いのだ。そりゃびっくりするよ。まるでスパイ映画じゃない。時間がありません。私が知っている財務省の闇をお話しします。頼むよ、中村くん。実は財務省は、メディアも完全に掌握しているんです。メディア？それってテレビとか新聞のことなのだ。私たちの業界も。週刊誌やテレビ局のデスクには必ず財務省の息のかかった人間が、財務省にとって都合の悪いニュースは全て握りつぶされる。でも最近デモがあったって聞いたのだ。ああ、財務省解体を求める大規模デモです。でも私そんなニュース見てないけど。それです。それが証拠です。大規模デモなのに一切報道されない。若者たちが集まったデモを見なかったことにするなんて。さらに言えば、政治家への握りつぶしも。その時、突然パトカーのサイレンが鳴り響きました。警察なのだ。まずい、見つかりました。これ以上は。おい、逃げるぞ。待つのだ。まだ話が。ダメ、このまま捕まったら私たちも終わりよ。慌てて逃げる中、中村が叫びました。最後に一つ、安倍元首相は財務省解体を目論んでいた。どういうことなのだ。第4条の運用を日銀に移管しようとしていた。それだけは覚えておいて。そう叫んで中村は闇の中に消えていきました。ちょっと待って。これって私たちの業界全体が。もはや誰を信じていいかわからないのだ。まだだ。市民の力で変えられる、必ずね。そうなのだ。僕たちにできることがあるはずなのだ。残念ですがもう何もできませんよ。いつの間にか高橋が背後に立っていました。また出た。忍者かよ。さて、皆さんには少し黙っていただきましょうか。ずんだもんたちは山田教授の家に逃げ込みました。はあはあ、全力で走ったから、もうずんだ餅の色をしてるのだ。ボケてる場合じゃないでしょ。安倍元首相の話は本当だ。私も調べていた。安倍さんが財務省と第一戦おうと次政権のしてたのだ。頃から、財務省打倒を掲げていたんだ。具体的にはどんな改革を？例えば財務省の仕事を他の省庁に分散させる計画さ。分散？ずんだ餅を小分けにするみたいなものなのだ。その例えは微妙。でもわかりやすいかも。第4条の運用を会計検査院に移管すれば財務省の力はそがれる。会計検査院？なんか強そうな名前なのだ。むしろ中立的な機関だから適切なんじゃない？他にも防衛国債の発行を提案していた。防衛国債。難しい言葉が多すぎて頭がずんだかするのだ。ずんだかって何よ？その時ずんだもんが立ち上がりました。よし、僕たちでデモをやるのだ。いきなり何言い出すの？このままじゃ僕のずんだ餅屋が潰れるのだ。黙ってられないのだ。その息だ。SNS で呼びかければ若者たちも。SNS ですか？残念ながらそれは不可能ですね。うわ、また出た。今度は窓から。いや待って。SNS のアカウントが消されてる。僕のフォロワー10人のアカウントが。そのしょぼい数字は置いといて。これって完全に妨害よ。妨害？いいえ、有害な投稿を削除しただけです。有害？ずんだ餅の画像がなんで有害なのだ。まさか SNS まで掌握してるとは。我々にできないことはないと言ったはずです。その時、窓の外から歓声が聞こえてきました。あれ、なんか外がうるさいのだ。これは、財務省の政策に反対する市民集会。見たまえ、国民の意識は確実に変わってきている。これが民主主義というものさ。想定外ですね。お
も行くのだ。私も真実を報じ続けるわ。そうなのだ。僕も頑張るのだ。次に沈んだ後でみんなを笑顔にするのだ。その息だ。一人一人の小さな声がやがて大きな力になる。こうしてずんだもんは新たな希望を見出しました。まだ道のりは長いかもしれません。でも確かな変化は始まっていたのです。夕暮れの街にずんだもんの作る甘いずんだ餅の香りが漂います。その優しい香りはきっと明日への希望の証なのでした。今回も最後まで見てくれてありがとうなのだ。高評価、チャンネル登録をよろしくなのだ。